はい、お疲れ様です。マッキーです。今日は、リールをね、また新しく手に入れました。でね、ちょっとね、アブじゃないんですけど、まあ懐かしくなって、買ってみたんですけど、これね、ちょっと前に紹介したと思います。105HL ですね、TDX の。で、こちらをね、ただ単純に使いたかったっていう、動画を上げたと思うんですけど、今回ですね、こちら、TDX105PV、こちらの方もちょっと手に入れたんで、しかもね、さっき手に入れてきました。うん。で、これに、3000円しなかったぐらいかな。で、手に入れたんで、ちょっとね、使ってみようかなと思って、今日、急いで来てみました。ちょっとしたイメチェンになるかな。いつも使ってないからね、アブばっかりだから。今日はね、この台は2つのリードを使って、釣っていこうと思います。釣り方とかはこだわってません。ただ使いたいだけです。それではやっていこうと思います。なんか似合わねえな。Are you listening? Damn. Yeah. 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 20年前のリールなのにすごいスムーズに飛ぶ。しかもこれリサイクルショップに完全放置されてたやつですからね。すげえな。ほんとね、この TDX、3000円しないぐらいで買ってきてるんだけど、もう20年ぐらい前のモデルなんだよね。高校生だったから俺が。けど、今でも全然、実践に耐えうるような性能を持ってます。でね、全然、同じ3000円ぐらいで、ワゴンに入ってるようなベイトリールを、安いものを買ってきて使うよりは、もしこういう程度のいいものを見つけたら、こっちを買っちゃった方が、おそらくブレーキとかもすごく性能がいいんで、新品だろうと、そのワゴンに入ってるようなリールっていうのは、結構ブレーキとか効かなかったりとかするものが多いんで、結局投げれないっていう人もいたりするんで、それだったらもう、こういうものを、買ってきて使った方が後悔はないかなと思います。でね、わからないんだったらね、その状態とかがわからない人たちもいると思うんで、そういう時はちょっと詳しい人なんか連れてってみたりしてやってみてもいいんじゃないでしょうか。巻かれてる。バレた。巻かれてた。やられた。よし。ちっちゃい。割れただけ。なんか合わせがダサかったね。こらあらららあらららららやらかした。
マジね、かっこつけて抜くもんじゃないほんと余計ダサくなる。当たった。よっしゃ、やっと食ったよ風が吹いたからね。もう抜かないよ、抜かないよよし、あーじゃあ、お、40ある。取ったー、やっと40ジャストぐらいかな。はい、いただきました。テキサスリグ、それと、TDX 入魂完了でございます。あーよかった、いただい噛んだいただきました。あーよかった、釣れんかと思っとった。はい、というわけで今日は終わろうと思います。結局1匹しか取れてないんですけどまあちょっとね、なんか反応があんま良くなかったんですけど、まあ仕方ないです、釣りなんで。というわけで今日はこういうね、台湾のリール、懐かしの台湾のリールたちを使ってみたというでね、こっちを、手に入れたという動画ですよ。要は入魂したかったわけですよでもね、ほんとね、こういうね、もう結構前のリールなんですけど、正直ね、叩き売りされてるじゃないですか、今ほとんど中古屋さんとかでも。でね、本当によくわからないメーカーの、ね、3000円4000円するリールを買うんだったら、本当程度のいいものもしあるんならば、こういうのを買ってみた方が、断然、使いやすいと思います。本当ね、ブレーキが効かなかったりするんでですね、安いやつとか、だからね、あまり無理して高いのを買わなくてもね、こういうのが出回ってるんで、ちょっと使ってみてはどうでしょうか。正直ね、かなり、もう全然実践で問題ないレベルになってるんで、この時期っていうのは本当に、結構バスブームの、ね、時代だったんで、どんどん新しいものをガンガン開発していってる時のリールなんで、かなり性能的にはいいと思います。本当にぜひ、使ってみてください。見つけたらですね。はい、というわけで今日はこれで終わろうと思います。また次回の動画でお会いしましょう。マッキーでした。バイバイ。やっぱあれですね、なんか似合わないですね、台ははい、お疲れ様です。マッキーです。今日は、リールをね、また新しく手に入れました。でね、ちょっとね、アブじゃないんですけど、まあ懐かしくなって、買ってみたんですけど、これね、ちょっと前に紹介したと思います。105HL ですね、TDX の。で、こちらをね、ただ単純に使いたかったっていう、動画を上げたと思うんですけど、今回ですね、こちら、TDX105PV、こちらの方もちょっと手に入れたんで、しかもね、さっき手に入れてきました。うん。で、これに、3000円しなかったぐらいかな。で、手に入れたんで、ちょっとね、使ってみようかなと思って、今日、急いで来てみました。ちょっとしたイメチェンになるかな。いつも使ってないからね、アブばっかりだから。今日はね、この台は2つのリードを使って、釣っていこうと思います。釣り方とかはこだわってません。ただ使いたいだけです。それではやっていこうと思います。なんか似合わねえなあー、巻かれてる。あー、バレた。
巻かれてた。やられた。よし。あー、ちっちゃい。お、割れたないか。なんか合わせがダサかった。こらあらららあらららら。ほんとね、この TDX3000 円しないぐらいで買ってきてるんだけど、もう20年ぐらい前のモデルなんだよね。高校生だったから俺が。けど今でも全然、実践に耐えうるような性能を持ってます。でね、全然その同じ3000円ぐらいでワゴンに入ってるようなベイトリールを安いものを買ってきて使うよりは、もしこういう程度のいいものを見つけたらこっちを買っちゃった方が、おそらくブレーキとかもすごく性能がいいんで、新品だろうと、そのワゴンに入ってるようなリールっていうのは結構ブレーキとか効かなかったりとかするものが多いんで、結局投げれないっていう人もいたりするんで、それだったらもう、こういうものを、買ってきて使った方が後悔はないかなと思います。でね、分からないんだったらね、その状態とかが分からない人たちもいると思うんで、そういう時はちょっと詳しい人なんか連れてってみたりしてやってみてもいいんじゃないでしょうか。やらかした。マジね、かっこつけて抜くもんじゃない。ほんと余計ダサくなる。当たった。よっしゃ。やっと食ったよ。風が吹いたからね。もう抜かないよ、抜かないよ。よし。あじゃあ。お、40ある。取ったやっと。40ジャストぐらいかな。はい、いただきました。テキサスリグ。それと、TDX 入魂完了でございます。ああ、よかった。いただい。Are you listening? Damn. Yeah. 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 20年前のリールなのにすごいスムーズに飛ぶ。しかもこれリサイクルショップに完全放置されてたやつですからね。すげえな。